音気になりますね。車のエンジン音みたいな音、視線を感じるような。オカルトブーイエイということでですね、はい、今日も緑の場所に来ております。なんかやっぱその心霊スポットのこととか悩みたり怖い話とか見てると、なんかスタミナ使うのかわかんないんですけど、お腹が空いてくるんですよね。そのね、あの、はい、持ってる秘蔵のこれですね、穀物ノートで、穀物ノート、はい、心霊スポットのね、いろんな場所を調べて書いてあるじゃないですか、それ。あります、あります。それを見て、はい、お勉強して、今後のためにも、そうですね、心霊スポットなどで行くので、はい、振り返っていきましょう。行きましょう。紹介していきたい場所、まず一つ目なんですけども、大阪府にある野間トンネルというところです。はい、こちら、馬面さんと黒犬さんが、言っていた場所なんですけども、主に多分動画の中では潮騎馬について確か触れていたかなと思います。白い服を着た、女性が現れるという場所だったそうです。で、また首がない幽霊が車で走行中に来るらしいです。どんなってなっちゃいますけど、また首がない霊が見れたらいいなと思います。でですね、実はこの野間トンネルと潮騎馬があるところについて私調べたんですよ。こちらがあるところが妙見山というところなんですよ。で、ここが霊山と呼ばれている場所なんですね。そもそも霊山っていうのが神聖な場所だったり、その指示の 霊域というか、まあ、幽霊が出ますよという、ね、山なんですけども、その黒犬さんも多分動画の最後に言ってるかもしれないんですけど、霊が集まってる場所っていうのがね言ってたんで、ちょっと心して見ていきたいなと思います。大阪最強心霊スポット野間トンネルと潮騎馬ってところに来ました。やめましょう、はい、もうそういうレベルなんです。もう本当にやめ、クルミさんがやめましょうっていうぐらい、クルミさんもう死ぬぞとかやめましょうしか言わないですからね。この付近で本当にここだけはやめましょう。落書きはまあ後を絶たないですね、やっぱり、うん、ここから書きたいです。なんか霞んでません？気のせいかな、もやが、やっぱもや、そうっすよね、ちょっともやは、もやを感じましたね。そう、一度は行ってみたいなって思ってたんですよね、ここ。しかも、でも今人生を楽に見れるのは一度は行ってます。あの、私の中で行きたかった、その絶対にこの先行きたいなって場所が犬鳴トンネルと、あとこことかなんですよ。ここだと思います。腹切ってから違いますね、自分で切ってから。見に来たいのなら、はい、本当に粛々と来られた方がいいですよね、はい、すっごいですね、まがまがしいっす、まがまがしいっす、本当。これかな、あ、これだね、主は知らなかったですね、主は。これはそうです、ここにそういうメッセージが書かれてるらしい。そこで首を洗ったんでしょうね。あ、そこにじゃあ血が流れてたっていう、あの遺体の処理をするに塩漬けとかにしてくれる、ごちそうさん。鳥居の中に建物があるので、うん、だいたい社務所だったりとかを考えられるんですけど、うん、なかなか見ないですね。こっち側はすごいですかね、あんまり行かない方が。いや、そういうことないですか。いや、なんかここですね、ここラインが広いんで、なんでお腹が痛いの？終わりましたか？いや、まあ、かっさばいたから、はい、かっさばいたから生きてるじゃん、はい、だからだ、なるほど、だから痛みがまだ、そう、首はほら、もうスポンっていかれたら、そうですね、そこから意識ないけど、はい、自分で、すごいですね、黒犬さんはさすがです、本当に、うん、すっごい勉強になります。あまり行ってはいけない場所ですよね、見る限りね。行きたいですよ。この動画を見てもやっぱり行きたいなって思いました、はい、何があった場所っていうのを知った上でまた行くのも違うのかなって思いますね。はい、続きまして、お話しするのが神奈湖ですね、まあコンピラ橋というんですかね、神奈湖の上に立ってるコンピラ橋の話なんですけど、こちらは龍和さんと木工さんが去年の9月とかに
行ってた場所ですね。埼玉県の場所です。はい、ここがですね、霊たちの無法地帯と呼ばれてる場所です。すごい場所ですね。すごいです。もう多分いろんな方がいらっしゃるんだろうなっていうのが考えられますね。はい、で人工的な湖らしいです。でまたここの心霊現象っていうのがそんなに上がってないんですよ、私が調べた中だと。ただイヒヒヒみたいな声が聞こえるとか、また、まあ、リュウアさんも動画の中で言ってたんですけど、辛いことがあったら自然とこの場所に来てしまうっていうらしいです。場所らしいです。自然と来るには結構遠い場所にあった気がする。そうなんですね。そうですよね、なんか山な感じしますよね。結構周辺もまたちょっと怖い場所がいくつかあるので、また霊がそこの周辺一帯にいるんじゃないかって言われてますね。はい、そんな場所なので、じゃ早速見ていきたいと思います。なんか橋って本当になんか心霊スポットって言われるところ全部赤いっすよね。そうなんですね、なんか何なんだ、本当赤い場所が多いイメージがあります。うん、また橋がね、赤さがすごいですよね。鮮やかことありました。うっそ、あった。ただただプライベートで金山ダムとか橋もすごかった。でもネットがされてるってことはそんだけあったってことですよね。もう赤いな。埼玉命の電話って書いてある。本当だ。だからもう死ぬ前にここに電話かけてくださいっていう、うん、見てここでちょっと一旦考えてっていうことですよね。終点って書いてあるのもなんかもう嫌ですね。え、何これ人生の終点みたいな。終点すごい、すごいですよね。あ、見たことないです。下何ですか、樹海、湖、下がその湖です。撮ります1枚。そうしました。はい、なんかなんか大丈夫です。なんか見られてる気が。覗き込んだらおいでおいでしてる人たちがいたっていうのを見た人も。へえ、されたくない。おいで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 されたら嫌だな。おいでおいでされてても見えないですね、暗くて。さすがにこれこれって絶対そうですよね。木って落ちてますよね。結構リアルな。だってちょうどじゃないですか。おかしいですね。サイズ感的に確かにね。明らかにおかしいね。人がよいしょってなってますね。ガチなとこじゃないですか。重いな、そう考えると。名前がすごいですね。コンピラ橋っていう名前がなんか。この上上上。あ、本当だ。どこから出てる光なの、うん、リュウアさんの撮った写真すごいです。これ左すっごい気になってるんですよね。これ向こうさんかなって思ってたんですよね、私ずっと。うん、でもギリギリ入らないんですよね、多分これだと向こうさん。どうなんだろう、ちょっと不気味な色ですよね。なんか色的に何だろう、気になるところ本当いろいろあって、まだこれ前編後編とあるんですけど、その前編の時にもリュウアさんがなんか声聞こえませんみたいなことをおっしゃっていたりとか、結構霊的にすごいところなんだな、本当に霊の無法地帯って間違いなくこういうことなんだろうなっていう感じですね。はい、でまた本当に動画の向こうさんも言ってたかな、あの橋が赤いところが多いっていうのが本当に確かにっていう思うところがいくつもありました。ただイヒヒみたいな声は聞こえなかったですよね。ただそれはちょっと恥ずかしくて出てこなかったのかななんて思いますね。はい、ということでちょっと次も見ていきたいと思います。ここ、はい、じゃあ次の場所はですね、和歌山県にある旧由良トンネルでございます。こちらはですね、1年前、去年の10月にソワンワンさんと向こうさんが、行っていた場所ですね。でこちらは白バイの首なしライダーが通ったり、青白い顔の男女が乗ってる幽霊車と呼ばれるものがあるそうなんですよ。それが通るらしいです。ただそれと目を合わせるとついてきちゃうよっていう噂があります。でまたそのトンネルの中で白い服の女性がいたという噂もあります。で最初に言ったその白バイの話なんですけども、こちらはですね、
多分悪い方じゃないんじゃないかというのも、まあ、その白バイの方は安全のためにパトロールをしているっていう見方があるそうです。そこに来た人たちに、あ、来ちゃいけないよって警告するために出てきているのかもしれないという動画を見て、白バイの方が見られたらいいなと思います。早速見ていきましょう。ボロボロですよ。これレンガの作りなんだ。どうやったらこんな穴開きになるの。穴が開いてる。なんか本当雰囲気的に結構怖いですね。見る限り。ちなみにここですね、体験談、ある方の体験談だと、若者たちがここに肝試しに来た時、女性の霊を見てなんか気がおかしくなっちゃったっていう話を聞いたことがあって、まあ、ちょっと怖いですよね、それを聞いた後に見るっていうのも。トンネルが違うんですね、途中から岩が。なんだ、すっげー、ここ、なんか変なのボコボコしてますね。疲れたわ。なんか、なになに、なんかおるよ。え、虫、多分今の虫だと思う。え、もうマジでバクバクするね。ちょっと待って、どこだ、その真顔よみたいな。めっちゃ雲動いてるな。東京で飛行機。飛行機か。ここから先あるとか、供養塔みたいなのがあるので、ちょっと探しに行きましょう。マジで言ってます？供養塔ですか？っぽいのがあるらしい。なんか葉っぱ見てたとしたよ。え？キューピー？キューピーは何？マジでいるんだよ。何か。え、じゃあリアルに鹿が来たら怖い。いや、俺も蹴られる。鹿に攻撃されたら多分。とりあえず供養塔本当にありますか？あるらしい。浜田これでも車なんだよな。うわうわうわ、すごいな。近づいてこない。絶対そうだよ。この音何なんですか？多分車の音だと思う。結構山だからそんなに近くはないねみたいな。車さ、結構上すぎて怖いですね、このタイミングで来る。めっちゃ来たから。山奥なのに、なんでこんな近場で音が鳴ってるっていう、ですかね。そうよな。行こうか、そう。いや、たぶんこれっすよ。あ、ほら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 、ほら、引き供養塔、あ、これ供養塔だ、うん、これですね。こっちはこれも下になんか、徳本って書いてますね。めっちゃ近づいてない？私がそっちの。エンジンをかけてる音ね。ああ、言われてみれば原付きっぽい。何が迫ってきてるか。うわあ、すごいな。大丈夫？首なしライダーっていうか、白バイ自体は見えなかったものの、やっぱ音気になりますね。車のエンジン音みたいな音。虫かなとも思うんですけど、タイミング的にあの音の鳴り方がちょっとドキッとしました。もしね、幽霊車通ってたら、絶対目を合わせないようにしましょう。ということで3つの場所見ていったんですけども、なんか視線を感じるような気がするんですよ。で、音もするし、ちょっとバケタンをやっときましょう。久しぶりにしていきたいと思います。さすがにね、そんなあれだと思うけど、水色、青っていうんですか、水色です。水色でもセーフですもんね、エンジェルの方ですもんね。大丈夫でした。でもなんかやっぱり気になるなっていう感じです。やっぱ怖い話とか怖い動画見てると、なんか来るっていう話あるじゃないですか。だからもしかしたら来ちゃったかもしれないです。やった。はい、ということでですね、今回ちょっと米ノートの
情報と動画を一緒に見ていたんですけども、まだ実はその隠れてる、ね、お話とかちょっと出せられない、ね、情報をいっぱい持ってるんで、まあ、いつかタイミングがあればちょっと皆さんにお見せできたらなと思います。はい、ということで本日は以上になります。ありがとうございました。夏も近いしな。